よし、OK、行こう。お邪魔します。よし、行くよ。お邪魔します。全国の半月ファンの皆さん、砲台山へようこそやって、こう、こう、半分の月が昇る空、ロケ地やって、こう、あ、竹や、竹。竹うん、切り取られとるな。これ、タケノコ。タケノコか。よいしょ。ここからもっと厳しいな。ふぅ。タケノ恋人の聖地、砲台山やって。よいしょ、行こう。まあ確かに眺めいいからな。でな。あ、すごい、ここの竹。タケノコすごい、これ。うん、立ってる。こう。はあ、やっと終わった。お邪魔します。よいしょ。下降りようかな。前回は気づかんだけど。大丈夫かな。これぐらいやるか。というけど、絵札があれやな。紐でくぐられとるな、ここに。ネズミがいて。大丈夫か。この階段の先がね、ある塔があるからね。まあ、滑り落ちないようにゆっくり行こうかな。人が来ないこと